今年の3月の頭ぐらい、ちょっと左足が痛いなと思って生活してたんですけれども、仕事が忙しかったので、放置というか痛いままで、どんどん片足を引きずるような状態になっていたんですけど、ようやく4月になってから整形外科に行ったら、MRI を取って、これ、腫瘍じゃないかな、みたいなことを先生は言うので、総合病院どこでもいいから紹介するから、うちはちょっと待医者だから、なんかわからないです、みたいなことを言われて、ハードワークをした次の日に、すごく足が痛くなって、足をこう持ち上げたらパキッって言って、でも悶絶するぐらい痛くて、救急車呼んで、救急で運ばれたんですね。そしたら、整形の先生が来て、です。っていうふうに言われて、みたいな、もうこれは転移なのかわからないけど、骨が残されてる状態のもう絵面ですみたいに断言しちゃって、そこでね、勧告知をされました。原発不明みたいな感じで診断されて、要は何だかわかんないけど、多分ですみたいなことだったんですね。年齢的にもすごく若いから急ぎましょうっていうふうに先生が判断してくださって、多分だからもう専門の病院がいいと思うってことで、専門病院の方にすぐに転院の手続きを取ってもらって転院したって感じでした。精神的にずっと病院にいるのは嫌なので、一回退院したいですって言って、で一時退院した時にお風呂に入って出ようとした時に、バキッて言って、もうついに折れたんですね。大腿骨。今までの一生の中で一番痛かった。出産より痛いです。まあ、そんぐらい痛くて、で、ついに折れちゃったので、検査をするも何も、もうここを人工関節に変えるしかないねっていう話になって、で、人工関節にしました。それが5月の半ばの話です。ちなみに2月までスキーとかやってました。そうなんですね。はい。そんな急にすごい変化ですね、そしたら。ですっていきなり言われてもピンとこないというそうでか。すよね。原因もわからないわけですよね、全く。そうです、そうです。もうこれは間違いなく、多発性骨髄腫っていう血液ですねっていうことになる。結構、お年を召した方に多い病気らしいんですけれども、私の場合はなぜか左足だけがすごく派手に出た。で、とにかくその骨折して骨をインプラントにしたので、それを早く体になじませる方が先決で、体力を回復させないと、まあ、血液なので、病院としてやれる治療は、化学療法しかないんそうでですすね。ね。問題ってことですね、結局。はい。だから手術で腫瘍を取るとかができないので、まあ、化学療法をするっていうのはやっぱり体力が必要なことなので、まずは体力を回復させることを待ちましょうって言って、なんだかんだリハビリなどをやったりして、化学療法を始めたのは7月の1日でした。まあ、体力的にも割と戻ってきているのでっていうことで始めたんですが、そうこうする間にもいろいろそういう民間療法って、まあ、広く言えばいろいろやったりしてたんですね。体を温めるのはいいらしいとか、家のそばで一番仲良さそうだなって思ったのが、よもぎ蒸しだったんですね。なるほど。で、やってるところの方が、まあ結構よもぎ蒸しされても寛解してってる人はいるので、いいですよっていうことを教えてくれたのと、ついでに、浅井さんはすごく、サバイバーの人として、代表じゃないけど、として、すごく他のがんサバイバーの方にも、なんか良くなってほしいみたいな発信を、純粋にされてる方だから、いいよみたいな感じで教えてもらって、で、それで、その方から僕のことを そう教でえす、そうです。で、それから、まあ、くるみらと、くるまみらを。あ、はい。じゃあ、初めに僕の発信でそう始でまるのがくるみらなんですか？す。そうです、そうです。すぐにできそうだったのが、そうですくるね。みらだったので、で、あとは、ピットバスも、住んピッでトるバのスですね。が、はい、湘南なので、はい、足を伸ばせば、熱海に行けるな、みそうですたいな。ね。分かれたんですか？はい、行きました。そうですか。遠いので、通うって感じじゃなかったので、H の水。愛知の水ね。はい。あれを、まあ、毎日貼ろうみたいな感じなるほと、ど。あとは、もともとが、幼い時から、母の
思考というかで、まあ、黒瓶みたいな生活をずっとしてたんです。肉とか卵とか牛乳とか食べない生活をずっとしてたんですね。で、自分でも普通に玄米とか酵素玄米炊いたりだとか、発酵食とかぬか漬けなの甘酒なの全部自分で作ったりとか。じゃあ結構食事には気をつけられていたんですそうね。ですね。だからなんかこう、私がそんな、なんか、家系でもないし、あるわけないじゃんっていうところが、みんなもそうでびっすね。不思くり。議ですよね。だからなんでそうなったのか、そうです原因がね。ね。うん、多分だから、そういう食事ではないところだったのかなふうに、後で、まあ、自分で思ったんですけど、こんな感じのことやっていて、7月から始めたんですけど、1週間に1回注射打つみたいな、あ、抗体のとこですね。分子標的薬。あ、物はい。証的薬、はいはい。なんですけど、その辺のこと全然知らなかったのと、この多発性骨髄腫っていう人の血液は、まず大体国のガイドラインみガイたドいラインなね。ものだと、自分の骨髄を取って、とりあえず潰すような化学的なお薬をいっぱい入れて、大体がなくなったかなっていう状況になったら、その取っといた骨髄を移植して、回復していこうみたいなことで、そんなハードな治療をやれる気がしないなって思って、嫌ですって言いました。緩やかな化学療法を選ぶ。そっちの療法の中で、まあ、生活スタイルにも合ったような投薬スケジュールの選んで、それが始まったんですけど、もうなんかものすごいガクってきて、病気を治してるはずなのに一番病気っぽいみたいに、すごくやっぱり副作用で白血球の値が落ちたから、3週目でもうストップしたんですね。それで、だんだんまた元気になっていって っていうとこだったんで、結構その弱い薬と言われていたんですけど、全然自分にとっては弱くなくして、なんかそういうその西洋医学に対しては偏見というかなかったんですか？うん、自分でやってみないとわからないなっなているほどね。うので、まあ、まあ、それまで、とりそう。あえずまあ代替医療もやりつつも西洋医学もやってみるかみたいな感じですか？そうですね。それだけが多分、大体医療は、決め手にはおそらくなんないんじゃないかなっていう気ああ、そうですか。があったのと、やっぱり家族の意識が、夫とかの、あ、そうであんすまよりね。昔、こう、子供が幼いのに、だいたい両方だけで行こうとして、なんかうまく何かが噛み合わなくて、亡くなってしまった方とかの話とかも、あると、それは、そういうふうに言われますよね、やっぱりね、みたい周りはね。な。そう、そういうふうに、まあ、言うのもあるし、まあ、やっぱり家族を心配させるのも嫌だった。もあるので、とりあえずじゃあやりますっていうことやったんですけども、なんか1週間、2週間した時に、私これなんかこれやり続けた方が死ぬ気がするんだけどとか言って、何言ってんだみたいな、そういうなんか やりとりあったんですけど、先生の判断で治療が1回ストップしたのいいことに、大体療法の方を続けて、で、あともう一つがメタトロンでの診断も1回見てもらったんですよ。あと、メタトロンの他に少し、こう、精神的なところもサーチしてくれる、ちょっと機械の名前忘れたんですけど、それにも載ったんですが、すごくなんかこう、不安が強いみたいなのを指摘されて、で、私3年前に個人事業主として独立始めたところだったんですけど、成り立つためにはとか、そんなにすごく深く意識してなかったんですけど、こうキーワードが出てくるんですけど、不安ああ、の、なるほどね。社長とか出てきて、社長。ああ。そんなにストレスだったのかなとか思ったんですけど、ほとんどの場合は、そういう自分でも気がつかない潜在的な感情だったりとか、そういうものが結構病気にはかなりそう関なん係してるんですよ、実は。だからメタトロンとかね、波動機器はそういうのがわかるので、本来であれば、僕的に言うとですよ、そっちをまず解決しない限り何したって治らないっていうのが、僕が思ってることなんですよね、これは。そうですね。もうちょっと前にメタトロンやっておけばよかったよって思ったんですけど、まあそれが原因ではあるっていうのはなんとなくは思ってたんですけど、いろんな方の見て、まあ、心が原因なんだろうなっていうのはなんとなく思ってて気づいてはいたんですけど、まあそこで、あ、やっぱりみたいな。そうなんですよ。だからもうほとんどそれなんですよね。だから皆さん、いわゆる対照的なことばっかりされるんですけど、治っていかない方っていうのは、そこがまず見過ごしてるというかね。
そこはやっぱり向き合ってないんですよ。やっぱりこうどうしても不安があるので、うん、何にも受けてしまうというか仕事に対しても、うん、まあそうですよね、経済的な不安とかね、はい、どうしても選べないとか、うん、あとはやっぱりこうお客さんとしてついてくれないととか、うん、なんかすごい無茶振りされてもやりますみたいな感じで、うん、まあそういうのがちょっと蓄積はしてってたのかなとかは思いました。でメタトロンやった時にすごくびっくりしたのが、あなたはお肉を食べなさいって言われたんです。今まで避けてきたようなものばっかり勧められたんですね。なるほど。で逆に今まで食べてきたものを全部食べないでって言われた。だからやっぱり偏ってたんでしょうね、その食生活の意味で、うん、一般的にはいいと言われてるものも結局偏ってしまうと、うん、自分の体にとっては必要な栄養素が取れてないことになってしまうんで、そういうことですごい目から鱗で、いわゆる一般的な食養生とは違くて、うん、やっぱりこう一人一人全然違うんだな。そういうことなんです、本当そうなんです、はい、一人一人全然生活様式も考え方も生きてきた経験も違う中で、うん、一律にこれやっていいっていうものは実はなくてですね、やっぱ人それぞれ合う合わない、今何をしたらいいのかってことはそれぞれ違うんですよね。なのでそうおっしゃる通りで、すごく頭でっかちにそのマクロビオティック的なものを考えていたし、うんうん、これをやっておけば間違いないんだみたいなのを自分の体と向き合って決めたわけじゃなくて、学術的なものだけを読んで決めていたのが負担になってたんだなっていうことをすごく実感して、こうだったのかこうだったのかってすごい気づかせてもらって、すごくありがたいなとは思ってた。そうですよね、やっぱりね病気ってある意味で本当にいろんなことに気づかせていただけるんで、ありがたいものなんですよね。もっと自分と向き合いなさいっていう、そういうことですね。たまたま本屋さんで見つけたハワイでの診療療法みたいな、ウニヒピリっていうインナーチャイルドのケア、うん、あーインナーチャイルド、はい、はい、とかを読んだりして、クリアリングって言ってその自分と向き合って自分の過去を許してあげるみたいな、うん、読んだりとかして、もうこれだわ病気の原因っていう風には自分の中にもこうストンって落ちてる、すごい気づけたから良かったなって思ったりもして、で私は化学療法を始めてちょっとしんどい、もうこれやってたらなんか逆になりそうだ、もう本当にやばいって母に相談したら、タッチ、母が行ったサロンでサロンオーナーさんがそのライフウェーブを紹介してて、急遽この治療中にやったんですよ。そしたら全然違くて、それは聞いたってことですか？聞いたんだと思います。あ、そうなんですね。化学療法やってで、やっぱり家に帰ってからどんどん全身が痛くなってきて、なんかすごく自分が老化したような感覚に襲われてて、体がギシギシいう感じ、それがあれ今スッて起きれたぞみたいなのがあって、まあ、もちろんフルミナも相乗効果だとは思うんですけど、これと、まあ、ライフウェーブで相乗的にもう2つ両方やったら、うん、なんかもう温泉入ってるぐらいの気持ちよさだからやりました。すごい面白い本を見つけて、はい、地球大暴露っていう本なんですけど、自分が宇宙から来てたんだみたいなことを書いてるっていうか、書いてることがすごくインナーチャイルドの本とリンクしたというか、あの本当の自分を見つめることができてる人、うんうん、要は社会的なものにとらわれなくて、うん、本当に自分が使命を持って地球に生まれてきてて、もともとは宇宙にある魂なんだけど、うん、地球っていうところには遊びに来てると。あ、そうですね。だからすごい地球を楽しまなくちゃいけないのに、うん、社会にとらわれていると大事故が起きたりして、はいはい、というか自分に気づかせるアクシデントがある。まさにそう。だからそれを最初はちょっとしたことで気づかせようとしてるのに、うん、気づかないふりをしたりだとかしている人はすごいことが起きちゃったりするんですよみたいな、これじゃんってなったんです。あ、そっか、人生楽しまないとダメだから、なるほどなるほどみたいなところで感謝からつながって、一気にこう自分のところになったことが落ちたんだと思う。そうですね、めちゃくちゃよくわかりますよ。僕自身もそれ体験してますし、とにかく自分と向き合うことが病になった一番の理由というかギフトであると。そうですね、それがすごい腑に落ちた、よかった、今気づいてよかったみたいな。そうですね相変わらず、まあ、センター行ってたんですけど、ちょっとその
センターが、まあ、湘南から行くのはすごい渋滞を経て行くっていうかそこにあったので僕ちょっと通うの大変なんですけどって言って正直私はもうフェードアウトして行きたかったので地元の方でもできますかって聞いたらそこの病院だったら提携してますから定員いいですよって言ってくださる。なので先生に中締め的になんとなくこの自分の体の変化が分かってたので科学旅行やってなかったんですけど、検査しませんってちょっと持ちかけて、私のその多発性骨髄腫は、ベンス・ジョーンズ型って言って、尿にタンパクが検出される形だったんですね。なので、尿検査は一番ビビッドに出るものなんですけど、で、検査してたら、0.00 で検出せずだったんです。でも、なんか自分は、なんとなくいけたんじゃないっていうのがあったんで、じゃあ、転院しなくていいんじゃないですか、多数確的に。定づけるための検査としてやってないから、転院した先もさらに新しくやりましょうかって言われた時に、先生、部分寛解みたいなことを紹介状に書いていただいてると思うんですけど、改めて検査したいですって言って、化学療法をやるもやらないも、それを結果を見て私は判断したいでまあ、そうす。ですね。たら、じゃあやりますかって、ですぐ検査して、で、検査結果が出て、検出せず、おお、すごいじゃないですか。完全寛解になったんです素晴らしい。いや、だね。で、からもうすごい異例ですよ。だから気づかれたので治ったんですよ。ああ、そう。もうそうとしか言えないですじゃないですか。すみません、こんな言い方で申し訳ないですけど、僕は絶対こう。が病気を治すと思ってないですよ。ね。で、もっと言うなら、多分そのライフウェーブもクルミラも確かにきっかけとしてあったと思うんですよ。多分それは体感としてあったと思うんですけど、治したのは、やっぱりそういう気づきがあったからなんですよ。もうね、いろんな方とお話ししてて、本当思うんですけど、結局そこに気づくか気づかないかだけの話なんですね、病気って。うん、そうですね、そうだと思います。なんか逆に噛んでよかったというか、その本っていうのは気づかせてくれるための病気みたいな感じだなって思ったのが、やっぱり心筋梗塞で死んじゃったりとか、そうですね。なんか熱中症で死んじゃったりとかしてたら、気づかないで終わってたし、なので、本当に気づきのために、体が、なんかもう、こいつ、こうでもしないとわからないっぽいみたいな感じで やってくれた劇薬的なものなのかなとは思って、僕はお話聞いててすごくそう思いますね。こういろんなね、情報をくれた方とか、本当にクルミラを教えてくれた方とかも、一人一人すごい、本当感謝だなって思って。そうですよね。結はい。局そういう出会いがあって、いろんなね、人の助けもあってなんでね。なんで、なんか本当に今ありがとうを一日経過言ってます。やっぱりどうしても皆さん、これをやったら治るみたいなところに、こういう情報の方が取りやすいんですよね。で、みんなそれを真似するんですけど、そこじゃないんですよ、本当は。いや、そう。きっかけにはなるんですよ、もちろん。その、クルミラだったり、そのライフウェーブだったり、いろんなアイテムがきっかけにはなると思うんですけど、治るのは自分の力とか、結局自分の気づきでしかないんですよね。だからそこを伝えようとしても、なかなかこれって伝わらなくて。なんかその地球大学に書いてあったのが、オーダーって言って、やっぱり私たちはもともと宇宙とつながっていて、宇宙にいる時は全知全能であって、地球っていうのは困難を楽しむために来ている場所、ところがあるんだけれども、だから困難すぎる時に宇宙とつながって、自分でちゃんとそこをリセットできるようにしていれば、この、なんだろう、困難は乗り越えられるというか、なくなるって、クリアリングできるみたいなことを書いてあったんですね。で、だから読んでる時も、そっかって、もう私だから治るんだって思った。治るわってすごい声に出して言って、それは一つ、そこで治ったような気もしていや、て。でもそうですよね。治る方はこの話がすごくしっくりくると思うんですよ。そうですね。あ、じゃあ自分だから自分で治せるわって。そうですね。自体は直せたんで、まあ、あとはやっぱりこう、他にもずっと溜めてきてる部分があるから、これはなかなかこう、やっぱり自分をもっとケアしていかないと、そうですよね。思うん結だ局だからその自分の中に溜め込んだいろんな感情だったり、そういったものをクリアリングしていくってことなんですよ。そうですね。無性みたいなもん。僕も完全にできてないです、やっぱり。ありがとうございます。ありがとうございます。
ポンちゃんサバイバーミュージシャン最新夜は自力でポンちゃんを克服するための情報を配信しております。 YouTube 以外にも Instagram、X、TikTok などで配信をしておりますのでぜひチェックしてください。また重要な情報は公式 LINE の方からお送りしておりますので公式 LINE の方に友達追加もよろしくお願いします。ニコニコ動画もやっております。ニコニコ動画は YouTube ではバンされてしまうような内容の動画をお送りしてますのでぜひそちらも見ていただけたら知識が深まると思います。今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。